守ってるのか。覚えておくの、表に出ようが出まいが、自分遊興として自由と平和を守らなきゃ。来い。剣士になりたいっていうのはお前か。おう。眠りだったな。俺、ここはどこだ。ここは神器町。気を失っていたようでしたのでここに連れてきました。彼女は妹のリムルルです。こんにちは。思い出した、水木の儀式。助けてくれてありがとう。どういたしまして。俺が倒れた後、みんなが水木を倒したんだよな。暗黒神の復活は阻止したんだけど、水木はまだ地獄神社を結界で封印しているわ。私は神器林で調べたいことがあります。あなたたちは町で自由にしていて、リムルル、言うことを聞いてね。もういつまでも子供扱いしないでよ。調子に乗るな、コラ。覚悟しろ。かかってこい。邪魔する奴はドイツだ。死ね。
この妙なかけらは何だ。持って帰って姉様に見せようか。何か知っているはず。ここにいて。はないな。そこまで。何者だ。姉様、助けに来た。あなたたちどうしてここに。余計な真似を片付けてやる。
さかこんなに強いとは。覚えてろ。ふん、怖くないもんね。どうして私の言うことを聞かないの。すまない、この剣は俺が。いいんです、妹のわがままです。子供っぽくて。姉様のバカ、もう子供じゃない、証拠だってあるんだから。リムルル、
様が来たぜ。